の格好。どうしたん？来たよ来るよ。どうしたん？どうした？どうしたの？どうした？おいで。米も歌うの？米。どうしたの？なんて言ってんの？おいで。よしよししてほしいの？米。どうしたどうした？降りようかな降りないかなって違う。何？いくよ。あちゃんが怒る。あちゃん怒った。あちゃん怖いね。ひな撮って。何？